皆さんこんにちは、こんばんは、爽快キックです。今回もね、ダービースタリオン04実況を始めていきたいと思います。今日もゆっくりまったりと始めていきましょう。本日はね、モーニングコーヒーをいただいております。珍しく朝ですね。まあ、昨日ね、ホープフルステークスが行われたんですけどね、実はね、馬連と3連複取りました。はい。いや、ウイポー実況の方でね、コントレールの、ね、マイナス材料ばかり言ってしまったんですけどね、僕はね、パドック見る前はね、オーソリティ中心で行こうかなと思ってたんですよ。オルフェーブルのね。ただね、オッズの方がね、そんな差なかったんですよね。一本かぶりになると思ってたらね、コントレールの。オッズの方にそんな差なくてね、それならばやっぱり、ね、コントレールから行った方がいいかなと思って、まあ、オーソリティもね、パドック気配そんな悪くはなかったと思うんですけど、ちょっと違うなっていう感じがね、直感ですね。直感でね、ごめんなさい、直感でちょっと変えたんですよ。それで相手もね、ごめんなさいね、2-5でしたっけ、名前覚えてないんですけど、相手ね、本線にしたんですよ。あのマム、あまり買う気なかったんだけど、パドック良かったんでね、はい。馬連中心にね、行ったんですけど、3連複はちょっとおまけ程度にね、買ってたんですけど、結構ね、馬連は熱く買ってね、まあ、ただ、本命決着だったんで、まだね、全然、今年度終始ね、逆転には至っておりません、はい。有馬記念で、だから2万2000円負けって言ってたけど、今ね、2万円負けですね。だから2万勝ったらね、プラスになるんで、今回ね、ちょっと、東京大賞典ね、今日ありますけど、発表しますね。はい。東京大賞典ね、逆転の1点、決めてるんですよ、もう。本命ね、本命オベガパフューム、対抗にゴールドドリーム、それで、3番手にロンドンタウン行きます。このね、3連複を買おうと思ってるんですよ。40倍ぐらいついてるんでね、700円ぐらい買って、まあ、それでプラス狙おうかなと。あとちょっと3連単をね、オメガパフューム頭で買おうかなと思ってます。はい。ちょっと朝っぱらなんで、さっきね、点鼻薬したところで単が絡んでごめんなさいね。はい。さて始めていきましょう。まあ、東京大賞典ね、もう当てずっぽうですね。ロンドンタウンね、チャンピオンズカップでパドック見たんですけど、そんな悪くなかったんでね。まあ、今でも東京大井の馬場は、オモってなってたね、ちょっと見たら。東京は雨だったんですかね、ね。まあ、ロンドンタウンね。ロンドンタウンはでも馬場重い方がいいのかな。地方のね、ダート合うと思うんでね、はい。まあ、3着ぐらいなら可能性はあるんじゃないかなと。40倍って結構ついてるなと思ってね。さて、マコナリね、負けてしまったんですよね。それよりも今回大事なのはやっぱり2歳馬ですよね。2歳馬の2頭に期待ですね。はい。マコナリはね、ウッド馬なりやったらいいですよって言われたんですけど、僕ウッド馬なり結構使ってますけどね。ね、この時も使っね、マコナリも使ってるし、僕はよくウッド馬なり使ってると思うんですけど、ね。さて、勝馬活動ね。はい。まあ、この馬も阪神ジュベナルフィリーズ目指してね、できれば阪神ジュベナルフィリーズと朝日杯フューチュリティステークスね、連投させようかなと。はい。ね。連投させたいですよね。まあ、販路やっておきましょうか。まあ、叩く必要ありませんよね、もうね。ファンタジーステークスで勝ったんで、阪神ジュベナルフィリーズは12月1週ですよね。ね。もう一段階上がってほしいね、状態はね。はい。まあ、ウッド馬なり使ってね、調子上げるのもいいかもしれませんね。はい。まあ、トカゲの方が、ね、グラスワンダーに 2勝してるんでね、2連勝したんで、まあ、采配でもグラスワンダーとぶつかる可能性が高いのかなっていうね。まあ、行きましょう。まあ、それでね、ターミネーターの子供を何にします名前。なんかいい名前ありますかね。シンギュラリティにしようか。ね、シンギュラリティ。シンギュラリティと言ったら、皆さんご存知ですよね、もちろんね。人間より、
知能かな、人間より知能の高い AI が誕生する時、なんて言ったらいいんだ、誕生する時がなんかシンギュラリティって言いますよね。うん、人間、だから AI が人間より賢い、あの AI を作れるようになったらシンギュラリティやん。どっちかな、ちょっとよくわからないんですけど、まあシンギュラリティにしましょうか。2045年にシンギュラリティが起こるかもしれないっていうね、2045年問題ってあるらしいですね。ね、そんな早いのかよっていうね。ちょっと入居させたらあかんて、ちょっとごめんなさい、ちょっと失敗しました、名前変えますよ。はい、ダメです、シンギュラリティにしましょうね。入居させてもいいよね、もうね。はい、2045年ってね、もうそんな俺生きてるよなっていうね、うん、そんな早いんですか、シンギュラリティ起こるとちょっとビビりますよね。よし、決定。はい、今日朝なんでちょっと頭が回らなくて、なんか喋りがね、拙いかもしれませんね。はい、まあ、AI のゲームあったじゃないですか、あのデトロイトヒューマンデトロイト、なんていうタイトル名だったっけ、ちょっとやってたんですけど、あれではね、あの AI が進化した、まあね、アンドロイドがね出てくるんですけど、アンドロイドってさ、心持ってるんですよね。うん、あそこまで行ったら、アンドロイドと人間のね、区別がつかないっていうか、まあ、機械の体とね、あの人間の体っていうのは違いあるんでしょうけど、ね、あそこまで行ったらやっぱりアンドロイドも、ね、人権みたいなものが必要になってくるのかなっていう、そこまで行くっていうことですかね。ちょっとでも、ごめんなさいね。今、現段階ではだから、人間みたいな心を持つのかっていうのはどうなんですかね。うん、ゲームの中のあのアンドロイドをね見たら、ちょっとはっきり言って心持ってる自我があるんでね、 あそこまで行ったらやっぱりちょっと怖さありますよね。まだ途中なんですけどね、ゲーム自体は。そのこの先どうなるかわからないんですけど、ちょっとおどろおどろしいなっていう。ごめんなさい、始めていきましょう。うん、戻ってきましたね。うん、ごめんなさいね、ちょっと朝一番なんで、あんまり寝てないんですよ実は。寝てないので、ちょっとまたね、あの引退さとかさせたらやばいよね。ね、一回ありましたからね、あのダビスタ98で反射金馬売ってしまったことね。連射して、ちょっと気をつけないといけません。寝てないんですよ。うん、まあまあ、隣もね、そう、凱旋門賞出してくださいよっていうね、コメントがあったんで、まあね、まあ、高松宮記念使いたいなっていう気持ちはあるんですけど、まあ、有馬記念ね、勝たないといけませんよね。ね、状態上げていきましょうね。だからダービー勝ってるから、ダービー、有馬記念か、だから春天勝たないといけないんだね。それで、高塚記念勝って、G1 参照して、凱旋門賞ということですよね。うん。有馬記念勝たないといけないなっていう。大逃げで行かせます？どうしましょうかね。悩みどころですよね。うん、もう一段階上げたいんだよね。はい。ちょっとウッドでやろうか。ハンド馬なりで、まあ、2回調教怖いんですけどね。もう一段階上がらないとね、やっぱり G1 では厳しいですよね。まあ、強いと思うんですけど、故障だけはするなよ。よし。まあ、打ってやります。故障はするなよ。
あ、大晦日ね、生放送やる予定ですけど、まあね、メガドライブミニやる予定なんですけど、どうですかね。おそらくね、昼間にあげると思います。まあ、それで、大魔界村ね、夜やろうと思ってるんですけど、ね、ぷよぷよ2クリアできるか分かりませんけどね。もちろん、ね、ダメだったらもう途中で諦めてね、ギブアップしますんで。ね。まあ、大魔界村ね、夜やろうと思ってるんですけど、夜は生放送でやるか、動画あげるか、ちょっと決めてないんですけどね。はい。状態上がりましたね。ね。これでいいでしょう。OK、OK。うん、トカゲもいい感じやね。あ、そうか、出せるね、ジャパンカップね。11月4週だよね、今ね。あ、マコナリ出せるわ、ジャパンカップね。ちょっと気づいてよかったね。朝だからちょっとやっぱりボケ取るな、ちょっとね。出せますよね、マコナリね、この状態なら。あ、出しましょうよ、ジャパンカップ。スルーするところでしたね。ね、行きましょう、ジャパンカップ。アンカスさんで行きます。大逃げさせましょうかね。はい。うん。翌週。やっぱダービー馬ってね、ジャパンカップ走る傾向にありますよね。うん。古くはウィンニングチケットからね。ウィニングチケットね、ダービーじゃないわ、ダービー勝って、ジャパンカップで3着しましたよね。おお、いい感じ。元気ないね。元気ないでー。いつもの印ですね。これもやっぱり気象の印がね、黒三角なんでちょっと不安ありますよね。逃がしましょう。24なら大丈夫ですよ。24なら。ちょっとわかりませんけどね。ライバルもサンドピットが人気ぐらいなんで、ファビュラスラフィンが強いですかね。レースましょう。そんな強いメンツは出てませんよ。うん。ここ勝ったらね、凱旋門賞楽になりますよね。ね。おい、おい。おい、おい。おい、おい。おー、東京大賞でね、オメガパフューム頭でね、3連単買おうと思ってますけど、オメガパフュームね、パドックではあんまりよく見せませんよね。足毛なんでね、はい。もう決めてますね。頭でいきます。はい。ゴールドドリーム2着でね。2着付けで。3着に何買おうかなというところですね。はい。まあ、逆進だと思ってる方、外してね、買ってくださいね。はい。いけいけいけ、大逃げ大逃げ大逃げ、どうですかね。これもなんか不安だな、なんか。これね、差がね、止まったんで、ここでバテってるってことって言ってたよね、なんか。ね、リードの、がね、もう、広がらなくなったらもうバテてるんだよっていうコメントがありましたんで、これバテてるかもしれない。大逃げダメだな、この場ね。ダメだ。ちょっと、考え直さないといけないわ。これバテると思いますね。ねえ、手応えもうないですもんね。粘ってくれ、粘ってるよ、これ結構。粘ってる。粘れない。ちょっと外からすごい足してきた。ダメだ。やっぱり持たないわ。ねえ。大逃げダメですね、これはね。はい。ダービー馬が、こんな沈んでしまうとは。ねえ、ツルバルボーイですよ、勝ったの。そんなレベル高いね、メンツではなかったんですけど、完敗ですね。はい。このまま、大逃げ馬は諦めましょう。はい。ちょっと、セントライト記念、まぐれだったかもしれません。ダメですね。やっぱり気象が良くないと、ダメなのかもしれませんね。
まあ、これで有馬ね、内枠引いて、まあ、差しか追い込むかでね、差しかかるから追い込むのがいいのかね。うちは効かないと勝てないなっていうね、うん、さて勝間勝野これね取りに行きましょうね。はい、うん、OK。 体重は、うん、馬体重ちょっとがれてるぐらいかな。もうちょっと太めに作りたかったですね。ね、やべえなっていう。これ輸送とか関係ないよね。滞在しないよね。ね、あ、Cさんできます。ここ取りに行きたいですね。はい、まあ、できればね連投させたいなっていう、うん、ダートマナリー、まあ、だからね年間回収率ちょっと上がりました。 64% ぐらいまあ 60% キープできそうですね。まあ、60% キープして何が嬉しいんだよっていう話ですけどね。まあでも直感が当たりましたね、ホープルステークスはね。なんか、全然、だから、本当、ね、パドック見て馬券変えるっていうのはどうかと思うって言っときながら、もうめちゃくちゃ変えてね、しかもだから、結構点数広げて買ったんですよね。うん。結構バラバラ買ってしまって、3番の馬とか買ってたし、なんか、なんとかボーイって、ラグビーボーイも買ってしまったしね。結構バラバラ買ってしまったね。ダメだなと思って、やっぱり俺はダメだなと思ってレース見てたんですけど、うん、当たりましたねでもああいうのやっぱりダメだと思うわ。反省しないと、反省しない、まあ、これ負けて反省しようと思ってね。あ、マジですかそれ、聞いてませんよちょっとね。え、参りましたね、ひろゆきトカゲ。仕方ねえな、これ出れないね、おそらく。うん、疲労が溜まってたか。がっかりやな。まあ朝日杯出れなかったらもうラジニ系か、ラジタンかな。当時はラジタン狙いましょうかね。ラジタンまで回復するかな。がっかりですね。はい、勝間勝丼これに期待。あ、強い馬いるんだね。まあ、でも内枠引いたんでね。まあ、勝間勝丼折り合うんでね、ファインモーション。ファインモーションって、なんでこんなレースに出てんのまあちょっと差しで行かせましょうかね、はい。追い込みでもいいかなと思うんだけど、まあ、折り合いつくと思うんでね、はい。うん。差しで行こう。まあ、レースだよね、はい。レース。ちょっとひろゆきトカゲがっかりですね。まさかここで状態が落ちるとはね。おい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 、最高の枠引きましたからね、今回ね。もう枠は最高の枠なんで、折り合いさえつけばね、弾けるんじゃないかなっていう。折り合いさえつけばね。オッケーオッケー。ね、これやっぱり前行きますよね、差しでもね。はい。これでいいんです。これでいいのだ。これでいいのだ。これでいいのだ。ね、よく、たまに歌うんですけど、ね、歌う、歌が古臭いってね、言われたことありますね、コメントで。ね、前行きましたよ、これ。ね、ファインモーションがいるんで、ちょっと、ファインモーション2番手だよね、あれね。あんな前いるんや。ちょっと嫌なところにいますね。ファインモーションがいい位置おるな、っていう。あ、でも前行きましたよ。よし、オッケーオッケー。それでいい、やっぱ内枠有利やね。内枠有利やね。ちょっとファイモーションがいるよ。ファイモーションいるよ。いけ、いけ、粘ってくれ。先頭立った、先頭立った。粘ってくれ、粘ってくれ。うちで食べた足が爆発だ、爆発だ、爆発だ。粘ってくれ、粘ってくれ。粘ってくれ、粘ってくれ。よし、勝った。よし。やりました。最高の枠いきましたからね。やりました。勝間勝丼。
あなたのインフルエンサーが走ります。うん、まあやっぱり一枠一番っていうのはね、最高の枠でしたよね。まあ、これで朝日杯も出したいんですけどね。はい。まあ、爆心王とね、秋田小町のね、配合を教えてくださった方ね、ありがとうございますね。はい。やっぱりこの配合走るんやね。あとは距離がどれぐらい持つかですよね。さて、朝日杯はね、ひろきトカゲ無理だろうと思うんだよな。あ、いけるかな。これ、ウッド合わせてやってさ。2回ウッド合わせっていうのはできないよね。変わってきたら出しますよ、もちろん。ね。はい。急字上げですけどね。トンザー系の急字上げ。あー、これダメだな。これダメですね。この状態では変わりませんね。はい。まあ、もう一回やっておきましょう。ウッド学び。まあ、ラジタンでね、2000メートル挑戦させましょうかね。はい。朝日杯ね、チャンスあったと思うだけに。まあでも連投させます、勝つも勝つ丼ね。調子が崩れてなければ。戻ってきましたね。まあでもこの状態ではね、G1 出せませんね。はい。まあそれで勝つも勝つ丼出しますね。はい。ちょっとがれてますけど、まあ打っても学びで。OK。絶好調になってほしかったんですけどね。もう一回やるわけにはいきませんよね。ちょっとがれてますけどね。行きましょう。内枠を引きたい。ね、朝日杯。フューチリティステークス。中山マイルの頃ですね。はい。連投です。Cさんお願いします。ね、海老名ジョッキーがね、落馬してしまったそうですね。大丈夫ですかね。Cジョッキーはね、調教師試験受かりましたけどね、海老名ジョッキーがね、しんどい時でしょうね。まあ、この馬もちょっと、この馬ちょっと厳しいですかね。モーニーコーヒー3区でね。はい。よし、行きましょう。内枠ね、内枠。内枠を引いてくれた最高で、超マコナリ忘れとったの、調教してなかったの、それが。超マコナリ。引きたいですよ。まあグラスファンダーがいると思うんでね、おそらくグラスよりは内枠引きたいんだけどね。外やねこれね。あ、まあこの枠ならいいですよ。入れ込んでんのか入れ込んでたらちょっと厳しいな。追い込みですかね。グラスおるの。あ、グラスファンタいないんだ。ねえ、グラスファンタいないんですね。マイネルラブか。まあこれちょっと追い込みで行くしかないのかな。入れ込んでますからね。追い込みで行って、ちょっと、ババをね、確かめますね。両馬場ですね。追い込みかどうしようかな。追い込み馬多いですね。ねえ、ゴールドエンペラー、ヤマノブリザード。これ、打ち回れない可能性が高いですよね。差しか、やっぱり。差しで行かせましょうか。ね、差し、ちょっと追い込み多いんで、外回ったらアウトだと思うんでね、差しでちょっと、どうかなと思うんだけど、先行で行かせたいところだけどね。先行とか行くか。先行で行こうか。思い切って。先行で行こう。マイネルラブもそんなスタミナある馬じゃないし。レース。ちょっと難しいところですね、これね。まあ、折り合い書くんじゃないかなっていう。
おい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 、おいきましょう。前行ってどの位置キープできるかね。あ、でも結構ね、前来ましたね。うん、折り合いついてる。うん、やっぱり外回されるな、やっぱりな。こうなったらやっぱり苦しいですよね。折り合いついてます。はい。折り合いついてくる、やっぱり後ろからになりましたね。はい。あ、下がってる。ダメだ、これ。まくっていく形になればいいんだけどね。ちょっと高手高手の競馬ですね。うん、ちょっと苦しい。やっぱ連投ダメだったか。外回されましたね。これだけでも負けるとはね、思ってませんでしたね。うん、追い込むのが良かったのか、ちょっと、なんとも言いませんね。うん、がっかりだ、これは。まあ、仕方ありません。はい。力出せなかったっていうところですよね。ひろゆきトカゲ感じなところで、ねえ、この馬、期待してたのに、期待外れたな、お前は。ひろゆきは。うーん、朝以外ね、やっぱり取れましたよね、ひろゆきトカゲ出てたらね。うーん、これね、2000m 挑戦させますけど、状態がね、上がってくればいいんですけど、あと幕成やね、幕成はね、有馬記念出さないといけないので、まあ、今回有馬記念までやりましょうかね。はい、勝つも勝つのちょっと放牧出さないとね、ね、故障してないかな。上がってきましたね。うん。まあ、勝つも勝つのちょっと、ね、無理遣いしてしまいましたね。はい。あ、やっぱりね、放牧出します。ね、こんなことしてはいけませんよ。こんなことしてはいけないんです。うん。ちょっとね、調教一週間ね、忘れてましたね。有馬記念ね、うちが聞いたら差しか追い込みですよね。うん、追い込みのがいいのかな。まあ、故障はしないでほしいですよね。うん、まあ芝にあげる予定なんでね。まあ、ただパラメータ悪くなるね。パラメータ絶対悪くなるわ。まあ仕方ありませんね。ね。大逃げ場にはなれなかったっていうね。はい。4周。さて、有馬記念ですね。期待しましょう。うん。状態そこそこいいですね。まあ、合わせ馬やりましょうか。まあ、強めでいいかな。はい。強めで。うん。500キロベストでしたっけ？もう一回やりましょうか。なんか、でも2回調教したら故障するとき多いですからね。やめとこうか。ね。うん、これで出しましょう。うん。さて、行きます、行きます、幕成り行きます。ごめんなさい。うん、アンカーさん乗ってくれてますね。さて、トカゲもね、あのラジタン出しましょうよ。ね、はい。調子はまあ、そこまで上がってきてないですけど、オープンステークスより、やっぱりラジタンだよね、当時はね。ラジタンにやっぱり強い馬が集まってましたからね。朝日杯よりもね、レベルが高いって言われてましたよね、当時はね。うん。
アグネス・タッキオンとかね、タイアス・ツヨシとかね、あのね、2000年ぐらいの頃はね、あの朝日杯よりもね、ラジタンの方がレベル高かったんですよね。まあ、コントレールね、完勝でしたけど、まあまだね、あの成長途上だと思うんですよね。その点だからね、まだ強くなるんじゃないかなっていう感じはするしね。ただ距離どうですかね。2000メートル持ちましたけど、なんかあの勝ちっぷり見たらバブルガムフェローとか富士奇跡思い出しましたね。富士奇跡の弥生賞みたいな感じじゃありませんでした。なんとなくやっぱ距離はね、24ギリギリじゃないですか。3000メートル持つとは思わないというかね。まあでも中山コースね、無難にこなしたんでね。時計かかるのね、2分1秒台でしたよね。ね、上がりもかかってたし、それなりに時計はかかってたんですけどね。これまあ出しましょうね。はい。行きましょうか。翌週。まあ来年はなんかね、どっかネットで見たんだけど、あのディープインパクトとね、あのハーツクライの代理戦争だって言ってる方いましたね。ね、ハーツクライも走馬多いしね、楽しみですね。結構ね、ハーツクライ vs ディープインパクト、まあ、こんなり有馬記念が先なのかね。友の送りがって言われてますね。気象の方が追い込みでかせましょうね。これね、追い込み気象無重視になってるからね。オペラ王、シンプルクリス、最強メンバーですね。ね、一転して。追い込み、これ、内枠引いたんで、ハマる可能性ありますよ。それでね、ちょっと待ってください。あれ、追い込みで、それで何をするんだっけ。バツボタンか。ちょっと、ババ、ね、確認しておきます。両ババですね。レース。おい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 。まあ、有馬記念はね、もうすでに取ってるレースですけどね、期待したいですよね。まあ、内枠引いたんでね、前に、追い込みですけどね、前に行けるんじゃないかなっていう。やっぱ前行きましたね。これはいい競馬ですよ。ね、折り合いはつきますよね、追い込みだからね。やっぱ前行きましたね。こうなったら、やっぱ有利ですよね、内枠ってね、やっぱり。まあ、オペラ王あたりが、まあ、後方になったのかな。まあ、シンクリとオペラ王ですよね。クリスエスが青い帽子か。ね。7番ですかね。オペラ王も後方なので。ね。オペラ王、緑の帽子だよね、あれ。まあ、これ、だいぶ有利な位置取りになりましたね。ね。まあ、3番手で、2番手は何、あれは、シルク。これはもうかなり有利な展開になりましたね。これいけるんじゃないですか。内枠じゃないと走らない馬なんですかね、超馬子なりはね。こっから行ってほしい。もう行ってほしい。もう行くしかねえよ。行くしかねえ。外から来てる。まあデジタルとか距離も落ちませんからね。もう行っていいよ、行っていいよ。行っていいよ。もう行ってるね、もう。行ってるね。これ最高の競馬だ。最高の競馬だ。最高の競馬、前が粘っている。前、名勝ドトが粘っている。名勝ドトが粘っている。名勝ドト強えな。させさせ、いけいけ、頑張れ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 。最後刺された。シルクジャスティスに刺された。惜しいな。
ちょっとこのままでも凱旋門賞レベルの場ではないかもしれませんね。うん、大逃げできないとなると、まあちょっと厳しいですね、これね。負けました。うん、この内枠を追い込めて負けたら、ね、ちょっと、話になりませんね。さて、果たしてこのね、ジャンポケが出てきたよ。ひろゆきトカゲが距離持つかどうかね。黒船も出てきたよ。すごいメンバーだ、これは。明らかに朝日杯よりレベル高えよ。そんな中で一番人気はひろゆきトカゲ。一番人気だとちょっと大逃げさせてみましょうか、この印。ちょっと大逃げ、逃がしてみますね。大逃げする可能性はありますよね。真ん中の印かけてて、気象も20丸なんで。ただ、スタミナ言われてないよね、ひろゆきトカゲね。スタミナないと思うんですけどね。まあ、レース来ます。まあ、大逃げするのかどうかね、楽しみですね。まあ、ここ別に負けてもいいので。うん。まあ、ここ大逃げでね、できれば、サツキショーとかもね、期待できます。行ったね、やっぱりスピードあるから。行きましたよ、ひろゆきとかで。大逃げ場ですか、この場。ねえ。黒船とか2番手にもう早くもつけてますけど、印上でしたからね。まあでもそんな逃げないね、やっぱりね。大逃げ場ではないのかな。これどういう競馬になりますかね。持ちますかね、距離はね。ちょっとわかりません。不安ですね。ため逃げですね。ジャンポケもいい位置おるね。この2頭強烈だからな。うん、後ろからね、来てますけどね。待機フォーチュン、ちょっと、大丈夫ですか?ひろゆきトカゲ。ね、黒船も来てる。粘ってくれ。スピードあるね。粘ってくれ。ちょっとスタミナがないんだよ。やっぱり 2000m 長いわ、これは。うん、逃げはダメだな。うん、わかりました。はい。ちょっと消化不良のね、12月になってしまいましたね。まあ、ちょっと今回長くなりましたけどね。はい、38分。ちょっと景気よく行きたかったんですけどね。東京大賞典の前にね、景気よく行きたかったんですけど、ちょっと盛り下がる結果になりましたね。というわけでね、今回ね、これで終了します。ご視聴ありがとうございました。また会いましょう。